ああ、ブラまで濡れちゃった。先輩に会うかもと思って可愛いのしてきたのにな。着替えたからこっち向いていいよ。あ、ごめん、まだだった。からかってるのか。ミカリ、着替えなんて持ってないもん。もう遅くまで仕事だったから乾くまで寝かせて。それはいいが、何か着て。先輩も一緒に寝る。いい加減にしろ。どういうつもりだ。だって昔は全然女の子として見てくれなかったから。先輩からかうの楽しいな。風邪ひくぞ。同人誌を足毛にしてしまうとは。すまん、リリエル。ダメだこいつ。